うちの場合は何と言っても竹鶴松坂のその信念である、やっぱり北がいいんだと、北海道であり仙台であり、そこがね非常にいいんだということじゃないかと思うんですね。日本が誇るウイスキー竹鶴、北海道の余市、仙台の宮城郷、双方をブレンドし作られています。竹鶴21年がね世界一もう4回いただきましたんでね、スコッチにはもう匹敵するというか凌駕したというふうに私は思ってます。仙台の奥座敷佐久波、ここに蒸留所がある一番の理由は水。創業者である竹鶴正孝が探し求めていた水がここにあったのです。佐久波の水から蒸留されるシングルモルトウイスキー宮城郷、華やかな香り、まろやかな味わいが特徴です。宮城郷の場合はどっちかといえば非常にこう女性的な柔らかい感じになりますね。あの言葉で言いますとグリーンフローラルな原酒になります。でそれはウイスキーの製造工程で熟成中にやっぱりこう周りの雰囲気を吸うんじゃないかなと思うんですね。ウイスキーは製造工程の中で水だけでなく佐久波の空気や雰囲気を吸って熟成する。この自然環境は人の内面を癒す力もあると本田さんは言います。人のメンタルヘルスっていう部分でね、やっぱりなんていうかな、その安らぎっていう部分でここの存在価値っていうか存在意義はますます高まるんじゃないかなと思います。やっとこう復興が始まった被災地の方々が癒しに来られるというそのソフトの部分のセンターにしたいなと思っています。そして癒しといえば温泉。1796年に開かれた広瀬川源流から湧き出る岩風呂を持つ宿、陽泉閣岩松旅館。老舗宿ながらも近代的なロビーがあなたをお出迎えします。そしてここには古来より伝わる伝説の岩風呂が存在します。今から800年ほど昔、源頼朝が奥州平泉の藤原氏討伐のため佐久波を訪れた際、湯煙を上げこんこんと湧き立つ湯壺に一羽の鷹が全身を浸し傷を癒しているのを発見しました。頼朝が自らの体も湯に沈めると長い旅の疲れが立ちどころに癒されました。兵たちにも使わせると軍勢は世紀を蘇らせたと伝えられています。実際にこの温泉は昔から湯治場として知られ、特に保湿効果に優れているため肌にいいと言われ、アトピーなど慢性皮膚病が改善されたという体験談も寄せられています。川の真横の岩から湧き出る岩風呂、昨年の地震の直後は澄んでいた川の水が濁った緑色に変色し、一時お湯が湧き出なくなったり温度が下がったりしたそうです。3月11日以降、4日間ぐらいはやはり帰れない帰宅難民の方がいらっしゃったので、その方々を受け入れをして、その後はしばらく、休業という形になったんですが、3月26日からですね、小田川、あと渡り方面のお客様を日帰り入浴ということで、ある事業として受け入れをしたという経緯があります。建物自体には大きな被害がなかったため、昨年の7月頃から通常通り一般客を受け入れ営業しています。懸念されている放射能についても、ガイガーカウンターで計測し、安全な数値が確認されています。こちらの料理は主に近隣の食材を使用し、
海の幸、山の幸を堪能できるメニューとなっています。おすすめは山形風の芋煮をベースとした岩松特製芋の子汁。この作並みの環境を味で表現したような優しい風味が広がります。何もないのが売りと言われる作並みですが、美味しい料理あり、質の高い温泉あり、歴史あり、あなたも自分自身で作並みを体験してみてはいかがでしょうか。